すみません、打ち合わせが悪いですね。要はあの方はね、もし気分が乗ったら手拍子をしてほしいというのを言えと。でもそれは僕は言えないよと。お客さんの気持ちだから手拍子しろとかってそういうのは無理だよって今言ったんですね。で、そういえば不思議な格好の他の3人はシックな黒なんですけども、一人ちょっとね、この三島歩けのような格好の方がおりますけども、先月ペルーで買ってきたそうです。何キロか重たいそうですね。で、皆さん今涼しい感じですけども、すごい暑いってだから大騒ぎしてますけども、着てこなきゃいいじゃないかって言ったんですけど、着てきちゃったから着たいって言ってね。写真映えをしますので、よかったら前来て来てもらってもいいかな。では、須田カルミンという曲いきたいと思います。で、手拍子はよかったらしてくださいということで。ちょっと待って、水の。時間があります。緊張しちゃったしゃべって。はい。流してから次の時入って。あと5曲がですね、ほっとするような感じですね。1曲目出ればあとは止めどもなく終わりまでいっちゃいますんで大丈夫かなと思ってます。次はチュントゥンキというリズムですね。ヤジガエル・アンモールというエルネス・カブーの曲をですね、似てたら似てたなって感じだと思いますけども、とりあえずやってみたいと思ってます。やってみますいいですか？
ほっとしちゃいまして、あと4曲になるんだなと思うんですけど、今度はですね、地味な服を着てますけども、チャランゴを弾いております。彼女はですね、チャランゴのソロ弾きといいますか、チャランゴだけチャランゴの曲を弾きたいと言われたので、演奏してみたいと。草薙さんという方がおります。豊草薙さん、今日は最近、CD を発売されたばっかりで、ぜひ買ってくれ、宣伝しといてくれって言われたので、言っておりますけども、豊草薙さんという方の前の曲です。熱病という曲ですけども、今度はプレグミということで、宝石箱という CD を出したんですけど、その前の曲、熱病というか、これもカルナバルの曲で、チャランゴの綺麗な曲です。聴いてみたいなと思います。よろしく。今日楽しみに持ち帰ってですね、今日は泊まりでしたね。もうワクワクで今嬉しいと思ってます。じゃあ、サマースインで今度は皆さんのピエール・モレーナっていう滝ラリですね。滝ラリを超えたら、拍手喝采というかね。こういう4人だけのグループなんでいろいろな曲をやりたいなと思って限界あるので、その中で頑張っていきたいなと思って。今30分目終わって本人もほっとしてるんですけど、100名おしまいと思います。
曲です。盛り上がりだったんで、ちょっと今ね、慌てておりますね、どうしたら受け止められるんでしょうみたいな、ちょっともう、こんなはずじゃなかった状態で、ありがとうございます、本当にね、特に後ろの方の大きな声とかありがたいなと思いますけど、今度はそれを冷ます意味ですね、これまた草薙さんの「長の別れ」というですね、もう永遠にお別れだよっていう、10周年にはそこはない曲をお持ちしてまいりましたので、そういう意味じゃなくて、車の順序聞いている曲ですけど、しっとりした曲の中にそういうのを、添えていきたいなという思いだと思います。
私たち好きなんですけども、ぜひお聴きください。あ、そうだ。今度のブレグメントの一番最後の曲がこれですね。CD 発表前にも演奏ができちゃうという素晴らしいグループなんで、自画自賛してます。私もライブないといけないので、次はこの曲です。
という間の 6曲、5曲でしたね。6曲。最後に、マナー鋭いという、これはなんかアイデンティクエッカーというそうですけども、勝手に弾いていいよクエッカーというかね、自由に弾いてねっていう話で、要はペルーの独立に、導いた女性の、強い女性の歌っていうことらしいんですけども、フランスではですね、女性の解放ってやっぱりすごいもう絵にも残る歴史なんですけど、この方はペルーでは貧しい家の女の人だったので、なんか歴史の中にうずもれちゃって、それを掘り起こして歌にしたという話で、らしいです。らしいです。で、これもどんな曲か、ちょっと本気でやってみますので、最後にウクスクってなんじゃいなって、要はですね、あだ名をつけて呼んで、さっきの皆さんと同じですね。で、あちらはですね、ケイナを担当している漆原ウルシと呼んでいます。言われても分からないですね。で、京子さんなので、キョンキョンと呼ばれている K ですね。スイッチと呼ばれている S です。スイッチとはスチュアーデスのスイッチと呼ばれて、次の作りのようにスイッチとS。このグループが去年立ち上がったんですけども、それに今日派手なお姉さんがおりますけども、これがことみちゃんと言いまして、K ね、ウクスクと、覚えていただければありがたいな。今日で終わりかもしれないですけど。ありがとうございます。だから拍手ですね。で、最後に「マナース・ドゥイ」という曲を、やりたいんですが、すぐ曲に入らないですね、少しまた私喋るの好きで、語りがあって、もう一回ミルカのお祝いを喋りますので、これ拍手はいりませんので、言ってもらえば。で、ミルカさん、1周年おめでとう。ありがとうございます。大変でしたよね。毎日練習っていうわけでもいかないでしょうけど、練習すると意見が合わなかったり、あいつといるんだったらもう10回は出たくねえぞみたいなのがあったんですかね。その通り。でも今この風になって素晴らしいこういうホールで、ね、皆さんの、応援を受けて次の11年、12年って上がっていくのは素晴らしいなと思います。私たちもですね、去年できたグループですけども、皆さんのエネルギーをもらって、2年3年くらいをやっていきたいと思っていますので、今日は本当おめでとうございました。